レンジで楽ウマとろーり濃厚白菜のクリーム煮作ってくよ。いいね白菜は細切りにするよ。ベーコンは食べやすい大きさに切ってね。ブロック、スライスどちらでも OK。 塩とコンソメを入れて混ぜるよ。コーン入れて混ぜたら蓋をしてレンジで加熱ゴーゴー。バター、ベーコン、薄力粉を入れて混ぜてね。粉気がなくなるまでしっかり混ぜるとダマにならないよ。なるほど。豆乳を入れて混ぜたら再び蓋をして加熱ゴーゴー。トロットロでうまそう。胡椒を振って底の方からよく混ぜてね。チャンネル登録よろしくね。お好みでパセリを散らしたらとろーり濃厚白菜のクリーム煮の完成。柔らかい白菜にクリームが絡んでうまいな。ベーコンとバターの風味がいいね。粉チーズかけ最高だにゃん。